皆さんこんにちは、ぬいです。今日も動画を見ていただきありがとうございます。私のところにもですね、 iPad mini 第6世代が届いております。そしてですね、 iPhone 13 mini こちらも届きまして、この2つのデバイス毎日ねめでながら生活をしています。両方ともねすごく最高です。今回は中でもこちら側の話ですね、 iPad mini の話をしようかなと思うんですが、今こちらついているスタンド、このマジックスタンド M のお話をしていきます。今使ってだいたい5日目6日目くらいかなっていう感じですね。結論からお伝えすると、購入して本当に良かったです。もう本当にここまでワクワクするようなアイテム出会ったことないよっていうくらい興奮してるんですけど、ただすごく嬉しいポイントと懸念点がパキッと二極化されてるようなアイテムなんですね。私は購入してよかったなと思うんだけど、人によっては結構好みがね分かれるようなアイテムかなというふうに思いました。私今回マジックスタンドはシルバーを選択しています。そして iPad mini 第6世代はスターライトをねチョイスしたんですけど、どうですか？ちょっと動画でもわかるかもしれないんですが、今回のスターライトがちょっとねゴールド味がかってるようなシルバーなんですよね。やっぱりザ・シルバーなのでちょっとね違いはあるかもしれないんですが、でもね遠目で見たら割と一体感もあると思います。マジックスタンド M 自体が 2.3 ミリとかなり薄型なので邪魔しないんですよね。こういったトータル的なバランスも非常に私はね気に入っています。でマジックスタンドの仕組みというのは非常にシンプルなんですよね。こちらのシートがドッキングシートというものらしいんですが、このシートにこのマジックスタンドの本体がくっつくとカチッというふうになってぶれなくなります。そしてマッチしている状態でだいたいね、垂直に引くと高さがこのように出るというふうになりますね。こういった形で高さを出せるというのがマジックスタンドの大きな強みになります。限界はこれくらいかな。ちょっとヒヤッとしますが、ここまで高さ調整をね柔軟に行うことができるっていうのも大きな魅力ですね。そしてねマジックスタンドは縦でも横でも使えます。引っ張るとこういうふうに取れるので、今度はね横にしてみたいよっていう時はここをひっつければ横でもこういった形で使えるといったイメージになりますね。で5日ほど使ってみて分かったんですけど、こうバンカーリング的な役割にもなります。 iPad mini 結構高いじゃないですか。なので裸で持っているとちょっと不安だよという方もいらっしゃると思うんですけど、一番ね高さが低いものでだいたいこれくらいなんですね。なので、ちょっとした高さが出るので、この間に指を挟んでちょっとバンカーリング的な使い方もねできなくはないです。ホールド感が出るのでちょっと安心感出ると思います。そしてマジックスタンドの付け方のポイントとして、やっぱりある程度伸ばした状態で付けるっていうのがいいんじゃないかなというふうに思っています。これどういうことかというとですね、例えば自分がどの高さでよく使えそうなのかっていうのをあらかじめ高さを出しておいた方がいいと思うんですよ。そしてこの位置なのかこの位置なのかこの位置なのか、好みはね人それぞれだと思うんですよね。なのである程度の高さを出した状態でこのドッキングシートをね貼ることをおすすめします。私最初ね使い方に全然慣れていなかったので、閉じたままでもうねドッキングシート貼ってこういう風につけたんですけど、やっぱりねちょっと微妙にね高さが合わないんですよね。なので 1,2 回剥がしてマジックスタンドを伸ばした状態で再調整をしたんですが、個人的にはねここの位置がすごいちょうど良かったなというふうに思っています。結構嬉しかったのはこのねドッキングシート結構粘着力あります。先ほど微調整を2回ほどしたっていうふうにお伝えしたんですけど、2、3回ほどだとこのドッキングシート全然ね剥がれないと思います。基本的にピタッとくっついてくれてるので、そういったね安心感もありましたね。はい、ではここからは皆さんがね気になるであろうメリットデメリットのお話ですね。まずはメリットからねお伝えしていきますね。個人的には大きく4つのポイントでね非常に良かったなというふうに思っています。まず1つ目が高さがね本当に絶妙です。かつ調整が簡単なのもねすごく大きな魅力だなというふうに思いました。過去に iPad Pro そして他のね iPad も使ったことがあります。スタンドとかもねいろいろ試してみたんですけども、このねマジックスタンドのようにこの高さをね出せるスタンドってないんですよね。高さが出るからこそ目線もクッと上がるし姿勢もクッと上がるんですよね。
試しにね、この下につくタイプの台とこのマジックスタンド比べてみても、やっぱり下にベタッとつくとその分目線がぐーっと下に下がってしまいます。この高さを出してくれるこれだけでもね、本当にありがたいし、しかも調整が簡単かつこのね音もすごい素敵だなというふうに思っていて、これは本当マジックスタンドならではだと思います。そして次の魅力は縦使いも横使いもスムーズに切り替えができるというところですね。 iPad mini 購入した人どうですか？結構縦使い横使いって日頃ね頻繁的に行われるんじゃないかなというふうに思います。私もかなりそうです。縦使いは使いやすいんですけど、横使いはちょっと微妙なんですっていう時に残念だったりすると思うんですけど、マジックスタンドは切り替えもね非常にスムーズですし、かつ高さもねこれまで通り縦も横もスムーズに絶妙の高さをね出してくれるので本当に使いやすいと思います。そして3つ目はですね、このね持っているだけで所有感がねかなり満たされますね。もう何度もお伝えしましたが、やっぱりこのねカチカチカチっていう音も非常に心地がいいですし、何度もね聞きたいというか、このギミックはね非常に素晴らしいですよね。スタンドだけでこんなにテンション上がるってなかなか珍しいと思うので、これはねマジックスタンドを購入してやっと分かったことでもありますね。本当にテンション上がりますよ。そして最後4つ目になります。4つ目はマジックスタンド M の横展開ができるというポイントですね。マジックスタンドなんですけど、このドッキングシート、こちら2枚入りでおそらく1900円前後で Amazon で購入できます。ということはですね、このドッキングシートを購入すれば、例えばこのマジックスタンドに合うスマホを買えばそのシートをつけて横展開ができるんですよ。ただ今回私はね iPhone 13を購入しました。サイズはね全然合わないです。こういった形でねはみ出てしまいますし、横もね本当にピタッとしてるので iPhone 13 mini には合わないんですけれども、おそらく Pro Max とか Pro とか大きいスマホだったら合うんじゃないかなというふうに思います。そこはねドッキングシートを追加するときに注意してほしいポイントではありますが、基本的に合えば横展開ができる、この発想ってすごく嬉しいですよね。はい、ではここからはデメリットの話です。ちゃんと包み隠さずお話しできればと思います。いつか使って感じた懸念点、大きく3つあるので紹介していきますね。まず1つ目です。思ったより磁力強くないです。私購入する前にこういった仕組みであるっていうのは知っていました。そして磁力っていうのも知っていました。ただですね、もう少し強いと思ったんですよ。なんでかっていうと、縦でも横でも使えるし、高さも結構出て、場合によっては結構急な角度で使う方もいらっしゃいますよね。なのでそういったことを想定して、磁力結構強めなのかなというふうに思ったら、そこまで強くはないです。私ね結構心配性なんですよ。なので私みたいにちょっと心配性の方は不安かもしれないですね。どういう時にちょっと不安を感じたかなっていうと、私ね iPad mini 出先でちょっとした時間に原稿を書くときにいいなというふうに思って購入したんですね。で、原稿を書くときって無意識にこのデバイスをちょっといじりながら、あ、構成どうしようかなみたいな感じで周辺機器をいじったりすることってよくあるんですよ。で、その時に必ず必要なのは意識を向ける必要があるんですよ。どういうことかっていうと、先ほどはちょうど伸びたんですけど、本当に無意識な状態であんまりここに意識が向いてない時に考え事する時って、場合によってはこうやって外れる時ってあるんですよね。あ、原稿を書かなきゃ、どういう風な構成にしようかなって思ってた時に、この高さを出そうと引っ張ろうと思った時に外れちゃう時ってなきにしもあらずで、ちょっとねここがね私の一番のね懸念ポイントではあります。で、今5日使ってマジックスタンドから iPad mini 落としたことは一度もないですし、そういった不安は今のところはありません。なので私がねちょっと考えすぎてるところもあるかもしれないんですけど、このね意識をここに必ず向けなきゃいけないっていうのは少し負荷がかかりますよね。あと磁力がそんなに強いことで怖いのがどういうことかっていうと、この高さちょっと怖いんですよ。もちろんねここから倒れたことは一度もないです。ただ磁力がめっちゃ強いってわけじゃないのでちょっと不安には感じますね。とはいってもこの高さで見るって私の場合そんなにないので、基本的にはこれくらいの高さで見たりとか、あと原稿を打ったりっていうことがあるんですけど、もしね倒れても、まあ、こういう感じになるので画面は割れるってことはないかもなんですが、
ちょっとね不安ではありますね。なのでこういった高さで想定してるよとか、この高さで結構使えそうだなっていう方はちょっとね購入前に検討してもいいのかなというふうに思いました。このね1つ目が大きな懸念点ですね。あと2つはちょっと軽くお伝えしますね。2つ目は手書きのメモを書くときにちょっとね少しカクつくかなといった感じですね。iPad mini に届いてからメモとか結構書いてるんですけど、やっぱりマジックスタンドをつけるとカクつきます。なので私の場合はこちらを外して書くっていうことがあるんですけど、その際はそこまで気にならないですね、個人的には。ただすごく神経質な人とかっていうのは気になるかもしれないですね。で、代替案としてはアイテムを1つ追加するといいかと思います。私が試したのはずっと前からね持っていたこういったちょっとしたね高さを出せるアイテムなんですけど、これを置いて iPad mini で書くとより安定しますし、この高さがね絶妙な高さになって書きやすくもなるので、アイテムを用意するっていう手もあります。そして最後3つ目は動画編集とか画像編集とかを想定している方向けなんですが、その時にちょっと邪魔になる可能性はあるかもしれないです。例えば iPad 横にして画像編集をしたいという時にちょっとね高さを出したいよっていう時あるじゃないですか。その時に、Apple Pencil とかを使ってゴリゴリにこういう風に画像編集とか動画編集場合によってはしたいよっていう方は、あまりこの高さを軸にして作業するっていう風な想定はしない方がいいと思います。これはあくまでも高さとかっていうのに焦点を置いているので、こう安定感があるかっていうと話はまた別になってくると思うんですよね。なのでそういった方はちょっと注意してみてください。2つ目3つ目は私のね不満点ではないんですが、こういう人もいるんじゃないかなっていう想定も踏まえてあえて入れさせていただきました。はい、というわけで今回はマジックスタンド M をね使った感想をいろいろお伝えしてきました。いろいろごちゃごちゃって言ってしまいましたが、私はね総じて本当に購入してよかったなと思いますし、満足です。大満足、買って本当に良かったですね。今のところ本当に毎日使ってるんですけど、この高さが出るってもう感動レベルなんですよね。このねワクワク感をねぜひね堪能してもらえたらなと思います。はい、というわけで長くなりましたが今回の動画は以上となります。少しでも参考になっているっていう方はぜひねチャンネル登録そして高評価押していただけると私の励みになります。最後までお付き合いいただきましてありがとうございました。素敵な iPad mini ライフを。バイバーイ。